はい。コーナーの立ち上がり落とさないでカンカンって男子のペースについていけるように。でそれさ今気をつけるこんな立ち上がりあそことかだよ回った後、はい、自信持って話してください。はい、今日の目標。ストレートで一歩一歩丁寧に同じように大きく滑る。はい、今日の目標。オス合わせて、あと体重をうまく使って楽に滑る。はい、今日の目標。丁寧に滑ってフォームを崩さないように最後まで走る。はい、今日の目標。一歩大きく滑る。そうだね。はい、今日の目標。できるだけ体の下で押して効率よく使う。分かった。よし、頑張れ。オッケー。
と一緒だよ。